なかちゃん。おはよう。よろしくお願いします。もっと皆さんに身近にジャズっていうものを感じてもらうために、横浜の若手のミュージシャンが一丸となって立ち上がって作ったことです。そういう飲食店さんで投げ銭ライブをやって、普段ジャズを聴かない人に対して、こちらからアプローチしていくというのが必要だと思ってます。投げ銭ライブの時はハッピーなサウンドを出したいし、自分たちらしい音楽っていうのを届けできたら嬉しいですし、音に対する入ってる感情とかっていうのは感じ取ってくれたら嬉しいなと思って、楽しんでくれるのが一番僕たちも嬉しいので、僕らは頑張って楽しく演奏するので、それを受け取ってくれたら嬉しいなと思います。